今日はね、夜の写真でも撮ろうかなと思って。これ先日購入したキッス M とね、F1。まあすごい組み合わせですが。まあ宝塚、北サービスエリアなんですけどね。写真撮れるかな、まともな。結構ね、このサービスエリアでね、泊まることが多いんです。まあ、どうなりますや。はい、そんなわけで中年オタッキーです。まあ、最近入るの Vlog スタートになりましたが、果たしてこれいつまでネタ的に続くでしょうね。Vlog のね、引き出しを持ってないんでね、まあ、皆様お楽しみいただけるとは思いますけど、苦情が入り次第やめになりますので、こんなのやめ、とっととやめにしろっていう方はね、どうぞ苦情をお願いします。苦情にして、苦情が来てほしいのかって感じなんですけどね。で、今日はね、このカメラでね、撮った、写真を紹介していくんですけど、もうこれね、もう随分長いことカメラの中に放置してたフィルムになるんですよね。で、もうそろそろ期限切れになるかなっていうね、エクタ100のブローニー版を入れて、で、カメラの中で期限切れになっていたっていう感じなんですけど、もういい加減撮らなきゃダメになるなと思ってね、慌てて撮って、まあ、なんとか現像を出してきて、とりあえず、まあまあ見れるかなっていうぐらいのレベルの写真にはなっていくんですけどね。まあ、どんな感じに写ってるのかっていうのをね、紹介していけたらいいと思います。それでは動画スタート。はい、今回使用したカメラはね、このプリモフレックス 1B になるみたいですね。プリモフレックス1の改良型ということで 1B になるんですけども、まあ、レクタスのシャッターで、シャッター速度が最速で200分の1というカメラになりますね。ピント合うかな？はい、こんな感じのカメラになっていきます。これ東京工学さんね。東湖っていうのは言われてて、まあ、戦中はね、陸軍の、射爆照準器や、ライフルのね、スコープなどのね、光学機器をね、製造している、まあ、御用達のメーカーだったんですけども、それがね、カメラを製造していたということで、レンズ的に言うたらね、非常に定評がある、メーカーですけど、このカメラのレンズは、東湖、東京オプトコーボレーション、東湖、7.5cm F3.5 っていう3枚玉のレンズになりますね。おそらくはね、トリプレットのコピーになると思うんですけど、これ、一応コーティングが乗ってるような色はしてますけども、まあ、当然モノコートで大したコーティングは乗ってないと思うんですね。逆光とかには非常に、弱いものになると思います。で、まあ、以前も紹介しましたけどね、この、こちらにね、こちらにフィルムを装填して、こちらのスプールで巻く形になるんですけども、一
ぺんね、これスタートライン合わせ、にはならないのか。これ、フィルムを装填して、この赤窓合わせですね。赤窓で1が来たら、このフィルムカウンターをセット。あれ動かねえや。あれなんでだ。あ、これも合ってんのか。もう動いてんのか。もう動いちゃってるや。これ再現できませんが、フィルムカウンターをセットするとね、1になります。そこからはね、シャッターを押して、写真を撮ったら、このボタンを押して、巻き上げて、自動的に2枚目になったら止まるっていうね、一応半自動式になりますね。これ赤窓で 100% 合わせるカメラもあることはあるんですけども、これは半自動式になって、まあ、ちょっとだけ、使い勝手が向上したっていうことになりますね。ファインダーの方はね、もうごくごく普通のね、すりガラス式のファインダーでね、もうルーペがないと合わせることができません。比較的暗いものになりますが、まあ僕のはね、そんなに状態が悪くなくてね、比較的まあこのプリマフレックス 1B にしてはこれね、状態がいいものになると。今上の天井のね、蛍光灯がね映っておりますがね、二眼レフカメラをね、使ってある方はね、まあこのピント合わせがね結構肝になるんですけどね、これはほいって出して、ほんでルーペもほいって出てくる。ちょっとかっこいいですよね、これね。僕がね、手にした初めての二眼レフカメラになるんですけども。で、コダックのね、エクタ100、カラーネガですね、エクタ100で撮ってきまして、これ一応ね、このカメラの中で期限切れを迎えてしまってるんですけど、つい最近の写真と2年前の、去年、一昨年の秋になるか。一昨年の秋だな。そんなわけでね、一応作例を紹介してまいります。作例なんですけどね、もうこれ二眼レフな写真らしいね、キレのある、どうしてもね、その、フォーマットがでかいんで、ピントが合唱したところは非常に高精細な写真になりますね。これね、2枚だけちょっと秋の写真で、こっからがね、最近の写真になるんですけど、もうここからはね、その観光をさせた時、シャッターを切った時はもう完全に期限切れになってね、エクタ100としてはやや淡白な色に映ってますが、まあコーティングがほとんどない3枚玉ということで、その、期限内であってもそこまで発色は強いものではないっぽいですね。この最後、この写真はね、えらい色がね、ちょっと変な感じに映ってしまいましたが、補正が変な方向に出たかな。で、これは光が入ってますね、レンズに。もう光が入るとこんな感じで激しいフレアになってディテールが低下してしまいますね。今回のね作例なんですけど、ちょっとねもう久しぶりに、撮ったということもあってね、一枚完全にフィルムをダメにしましたしね、巻き上げるのを忘れてたってやつですね。もう巻き上げるのを忘れて3枚も4枚もね、多重録音して、全然使い物にならないカットを1枚作ってしまって、あ、しまった忘れてたみたいな感じでね、何年ぶりかに扱うんでね、もう完全に忘れてて、シャッターチャージしてシャッターを切る動作を繰り返してました。シャッターチャージはね、ね、こっちだ。シャッターチャージが、ここね。ここでシャッターチャージして、ここで切るんですけど、巻き上げ操作はね、ミノルタのね、ミノルタのオートコードじゃねえや、ミノルタフレックスか。ミノルタフレックスあたりの高級機だとね、もう多重録音防止機構とかがついてて、多重録音したくてもできないっていうね、構造になってるんですけど、このぐらいの時代の、ちょっと古い、普及機とかはね、もう多重録音防止機能がついてなくて、もう多重録音しようと思ったら何百回でも多重録音できるんです。もう何もせずにね、巻き上げせずにシャッターを切っていっちゃうというね、パターンになるんですけどもね。まあ、二眼レフカメラ、あるあるのミスですが、まあ、二眼レフカメラでね、カラーということなんですけども、このプリモフレックスみたいなね、コーティングなしでもね、カラーネガで、まあ、しっかりした写真は撮れますが、やはりちょっと色的にはね、違う色になっていく可能性が高いです。ディテールは非常に、細かいので、やはりこのぐらいのね、
古いモデルになるとモノクロで撮るのがおすすめになりますかね。まあ、後で載せるっていう手もないことはないんですが、それだったらまた違うのでやればいいじゃんっていう話になってくるんで。まあそんなわけでね、今日ね、二眼レフで、カラーネガを使ってきました。まあこれ本当はね、トリプレットということで、玉ボケが期待できる、非常に綺麗なね、玉ボケが期待できるということで、夜撮りたかったんですけど、もうとにかくね、そのチャンスに恵まれずに今日まで来ました。ほんで今日みたいな日にね、撮りゃいいじゃんって話なんですけどね、なかなかね、トラックに積んでなかったりとかね、バタバタ忙しかったりとかいろいろありまして、まあこんな感じになりました。今日のね、紹介、ちょっと残念な、感じになりますが、また二眼レフでのね、作品も調整したいですし、あと、マミヤのね、RB67 でもね、また夜の写真とかでも挑戦したいと思います。ちょっと高感度のカラーネがね、撮りたところです。富士の400もなくなってしまったし、さあ、果たしてどうしようっていう感じのね、流れになってます。だんだんね、ブローニーはね、本当にね、売れてないんで、フィルムの種類も少ないんですね。で、モノクロのフィルムがまだ何本かあるんで、モノクロで撮ってるカメラ、アルペンフレックスか、もうありますけどね、今後も二眼レフカメラちょいちょい登場しますので、二眼レフカメラフリークの方はね、またぜひご視聴いただければと思います。はい、今日のね、カメラ紹介になるのかな、これは、ここまで。ここからはね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー、今日はね、トップバッターが雲の中律之助さんですね。初投稿になりますね。作品投稿いたします。はじめまして、雲の中律之助と申します。フィルム写真愛好家です。1枚目のタイトルが夕方の上の、オフィス街、フィルムがイルフォード HP5 プラス、レンズ AF ニッコール2870F3.5 から 4.5、 カメラニコン F90X ですね。で、2枚目のタイトルが、そばでも食っていこうよ。フィルムがコダックカラープラス200。レンズがニッコール HO と、35mm、28mmF3.5 か。で、カメラが F301 ということですね。で、作品なんですけどもね、1枚目これね、放射状に広がるフレアと、女性のね、影がね、非常に印象的ですね。もうこれモノクロスナップのお手本みたいな写真になっております。で、2枚目なんですが、これがね、見事な二次構想、ニッコール HO との 28mmF3.5 は二次上のゴーストが出るぞと、これ見事な写真になっておりますね。これ2枚ともね、もうパーフェクトなんですけども、1枚目の写真をね、次回から作品投稿のコーナーのタイトルにさせていただきます。ちょっとディフェンディングチャンピオン1回で終わっちゃいました。申し訳ありません。ちょっとものすごいのが来ましたんで、申し訳ないです。雲の中律之助さん、ありがとうございます。また投稿お願いしますね。次がね、一都市九さんから2枚ですね。タイトルがね、1枚目が貯水、2枚目が若葉ということで、カメラはニコン F フォトミック、オート 50mmF2、RVP50、どちらも一緒かな。あ、2枚目はレンズがオート 135mm の F2.8 で RVP50 ですね。で、写真なんですけどもね、もう本当にいい天気でね、もう音が聞こえてくるような写真になっています。さすがね、RVP50 ということでね、ものすごいね、ディテール。2枚目もそうですが、ただ2枚目はね、天気がこんだけいいんで、ちょっと青空を入れたカットにしたかったかなとも思いますが、手前の雑草とね、奥の若葉との遠近感もなかなかいい感じに撮れてるとは思いますね。はい、一都市九さん、ありがとうございます。次がね、ロボーノさんの投稿ですね。中年オタッキーさん、こんにちは。作品投稿のコーナーに初めて投稿します。組写真でのタイトル、浜辺のままごと、打ち付ける波の音を BGM にどのような会話が交わされたのでしょうか、よろしくお願いしますということですね。カメラキャノン AL1、 レンズに、キャノン FD50mmF2、
フィルムがロモグラフィーメトロポリス東京っていうことですね。写真なんですけどもね、これ天気はそこまで良くないんですけどね、メトロポリス東京ってね、こういう場面で撮るとね、結構淡白に撮れてね、味のある写真になるんですね。流情感は結構出てますけど、これでもモノクロでも良かったかな、かなり流情感出てますね、2枚ともね。まあ、メトロポリス東京僕もね、今使ってるんですけど、今ね、今日撮ってたね、Vlog のところで撮ってたキャノン F1 に入ってるんですけどもね、ちょっと仕上がってくるまでどんな調子の、フィルムかわからないので、評価しにくいといえばしにくいんですけど、ちょっと特殊な発色をする、フィルムということになってますね。ロモノさんありがとうございます。また投稿お願いしますね。次がね、ヒデさんの投稿ですね。チャンネルネームヒデさんです。中年おたきさんこんばんは。毎回楽しく拝見しております。連休中も楽しい動画ありがとうございました。2枚投稿させていただきます。作品名1枚目、花の記憶。2枚目が新緑の季節。カメラコニカ A-COM1、レンズヘキサノン AR50mmF1.7。およびヘキサノン AR28mmF3.5。フィルムコダックウルトラマックス400。アジサイの葉に光が当たり快晴の日陰でした。アジサイを中心として花も撮影したので F8 にこだわりました。花の光量を落としたかったんですが、先方の光にどうしても露出があってしまうため適正露出になりました。そのため、18から2段 SS シャッター速度を遅くして250分の1で撮影。花が暗めに映り、サクレイトに合ったかなと思います。アドバイスがあったらお願いします。2枚目はフィルムの良さを聞き出したくて、今の季節の青空、新緑、遊具の色にこだわり、広角の 28mm で撮影しました。両方とも粗めですが、よろしくお願いします。ということでね、3枚目もあるということで、一応組写真ということでね、チューリップを撮っておられますね。で、1枚目の方なんですけどもね、確かにね、光がないところで、ちょっとどうしてもね、これね、光がないところで撮ると、流情感が出てしまいます。もう一段明るくてもよかったかもしれないですね。で、2枚目なんですけども、2枚目は、ドンピチャジャストンだね。露出になっております。ちょっとね、寂しげな公園ということで、これは広角で撮った意図が合ってると思いますね。で、3枚目はね、チューリップになってますがね、もうこれはもう本当に標準的な写真になってます。花はもうちょっとね、光が当たった時の方がいいかもしれないですね。はい、ヒデさんさんありがとうございます。次がね、栗さんの作品ですね。こんばんは、またまた投稿します。タイトルは新緑の頃です。FD135mmF3.5SC をヤフーで落札したので試写を兼ねて撮影に行ってきました。カメラはキャノン T70、 シャッター優先 AE250分の1、富士カラー100使用し、場所は札幌市南区、新緑の綺麗な色が出ましたが、トップライトの状況でのっぺした写真になってしまいました。もう少し早い時間帯の遮光線で撮っていれば、で作品なんですけど、まあ確かにそうなんですね。これはもうのっぺりとした写真になってます。もう完全に、お昼時の写真になりますね。まあただね、雪が残っているこの写真、富士カラーのね、忠実再現で撮っているということで、これはこれでいいんじゃないかなと僕は思いますけどね。立体感は確かにちょっとないですが、まあ立体感ばかりが写真でもない、色はしっかり出ているので、富士らしいね、発色でいい感じで撮れているとは思います。栗さんありがとうございます。ね、最近ね、そのニューカマーがどんどん増えてね、嬉しい限りであります。特にね、本当にね、本格的にやられてる方もどんどん入ってきておりますがね、ね、その完璧を求めるものだけが写真でもないです。テクニックがあるのももちろんいいんですけどね、初心者がね、撮った写真もね、シャッターチャンスとかでね、思わぬね、良作になったりしますので、ここは臆せずね、この写真でいいんじゃないかっていう作品がありましたら、どんどん投稿してください。というわけで今日は、作品投稿はここまで。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、今日の投稿はうーちゃんさんからですね。こんにちは、俺のカメラのコーナーに投稿します。多分僕が所有するフィルムカメラの中で一番高性能なもの、ニコン F5 です。
2年ほど前にヤフオクで整備済みのものを購入。若干絞りのダイヤルが反応悪いことを除けば今でもバリバリに使えます。 1.2 キロの重さに単三電池8本が加わり、かなり重いはずなんですが、不思議と撮っている時はあんまり気にならないものです。撮影が楽しくて没頭できるからかもしれません。あとシャッター音の動画テンポも OK ということなので早速つけてみました。シャッター速度は2000分の1 F22 の設定で、単車と秒間 7.4 コマの連射の2パターンです。お願いしますということなんですけどね、ニコン F5 ね。いや、もうニコンファンなら水煙のカメラ、フラッグシップカメラですね。すみません。でね、秒間 7.4 コマということで、この動画なんですけど、最初はね、ちょこっといきますね。いやー、フィルムでね、この、圧倒的な高速シャッター。もうでも僕はこんだけフィルムが高いと、このレンズに電車は切れないですね。お金がかかるんでね、まあね、スポーツ写真とかをね、撮る人にとってはもう連写は絶対条件にはなりますが、現状でね、連写を使うことはもうないと思います。ただ F5 はね、やっぱりね、露出系のね、精度とか、シャッター速度とかの制御もね、もう完璧というカメラということでね、未だにね、フィルムカメラの、ファンとしても憧れのカメラになりますね。はい、うーちゃんさん、ありがとうございます。次はね、時神さんの俺のカメラですね。時神です。お仕事お疲れ様です。さて、俺のカメラのコーナーに投稿します。カメラは1996年製インスタントカメラ、ポラロイド690です。このカメラは3年ほど前にとある施設の粗大ゴミ置き場で見つけたもので、見つけた時はかっこよさに一目で掘り込み、施設の管理者に許可をもらって持ち帰りました。カメラはもうピカピカの状態、良いものを手に入れました。ただフィルムコストはびっくりするほど高い。8枚入りカートリッジ1本が2800円、高っ。1枚あたり300円超えます。恐ろしいです。作例を3枚から上げておきます。撮影は難しい。撮影難しいんかい。これね、箱入りだったんですかこれ。で、これ一応その拡張するのかな、箱から出てきたらそのガチャーンって大きくなるのかな。で、写真なんですけどもね、決してね、やっぱポラロイドカメラっていうことでね、高精細な写真が撮れるわけではないですが、まあ画質としてはこれがポラロイドか、ほーっていう感じの画質にはなってますね。もう写りはね、完全にエモ系、になると思います。これね、女子高生とかが知ったらね、飛びつくかもしれないけど、1枚300円というコストで引いていくような気がしますね。はい、トキカミさんありがとうございます。今日の動画はね、こんな感じになります。いかがだったでしょうか。今日もね、やったやっちまったのコーナーとか、教えておったあきりさんのコーナーとか、その辺のコーナーはね、ちょっとお休みになっていきますね。はい、でね、まあこれ撮ってるんですけどもね、果たしてこうネタが持つかなーって感じですね。今ちょっと梅雨時なんでね、まあ写真がなかなか撮れずにいますが、次回はね、一応ネタがあるんですね。次回は一応ネタがありまして、よいしょ。よ。これね、これニコン F2 にマウントアダプターでね、これフレクトゴンね、カルツ SEA なのね、50mmF4 っていうレンズをね、マウントアダプターでスワップして写真撮ってきました。これね、まあ、ドイツのレンズ、カールツ・サイスのレンズということで、まあ、東ドイツになりますけどね、当時のね。まあ、若い人にね、東ドイツとか言ってもね、わかんないでしょうけどね、ドイツは昔東と西って分かれてたんですよね。その時代のね、レンズをね、装着してね、撮ってきました。まあ、どんな写りになってるのか、ツアイスのレンズということで、解像度とか期待できますが、まあ、交互期待ということで、わざわざフィルムでマウントアダプターで撮るのが中年オタッキー流。まあそんな感じになります。今日の動画はここまでになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。高評価、コメントの方ね、コメントようやく追いつきましたが、ガンガンね、コメントくださいで、どんどん返していきますので。で、高評価はね、ポチッと押すだけなんで、また高評価お願いします。で、チャンネル登録ですけど、完全にちょっと勢い失いましたが、頑張ってね、5000名を目指してね、頑張っていきますので、まだチャンネル登録されてない方、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。はい、今日の動画はここまで。次回の動画もお楽しみくださいませ。それではごきげんよう。さよなら。